皆さんこんにちは。今日も僕のチャンネルをご覧いただきありがとうございます。今回の動画ではピクサープレイタイムのスペシャルグッズをご紹介していきます。東京ディズニーシーでは2020年1月10日から期間限定イベントピクサープレイタイムが始まっています。このイベントで発売されるピクサー関連のスペシャルグッズ、これをですねディズニーシーのお土産店エンポーリオからお届けしたいと思っております。このチャンネルでは東京ディズニーシー、東京ディズニーランド関連の動画を日々アップしておりますので、よかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。まずご紹介する商品がこちら、スマホケースです。各種スマートフォンに対応していて、入れたままでもね操作ができる便利なアイテムになっています。続いてこちらクッションです。横からね手を入れられる仕組みになっていて、お値段が1900円です。続いてこちらカチューシャです。ベリーベリーミニーのカチューシャ大人気ですけども、ピクサープレイタイムでも新しいカチューシャが販売されています。お値段が1700円です。こちらはミニタオルセット、ミニタオルが3枚入ってお値段が1600円です。続いてこちらがウォッシュタオル。ピクサーのトイストーリーですとか、モンスターズインクにもいろんなキャラクターが印刷されています。続いてこちらがフェイスタオルですね。お値段1500円で横長のデザインになっています。続いて絆創膏です。6種類の絵柄が各5枚入っていて合計30枚入っています。こちらは可愛いデザインの巾着です。1枚820円で売られています。続いてレジャーシートです。1人で座るのにちょうどいいサイズのレジャーシート、ケースも付いていてお値段が670円になります。こちらはトートバッグですね。 A4 サイズの書類が入るトートバッグになっています。お値段が2000円です。通勤通学にも使える便利なアイテムです。こちらはメモセットです。6種類のピクサー作品のメモの柄が入っています。お値段が1300円です。こちらはポストカード、トイストーリーでおなじみのライトとピクサーボールがデザインされたポストカードです。続きましてこちらもポストカードです。お値段が200円。続いて消しゴムのセットですね。消しゴムが6個入っているセットになってます。続いてボールペンのセットです。こちらも6本入っています。お値段2400円です。続いてペンケースですね。縦19センチのペンケース、学校とか、会社でも使える可愛いアイテムになってます。お値段が1600円です。続いてこちらはクリアホルダーのセット。 A4 サイズのクリアホルダーが6枚入っています。それぞれデザインはこんな感じ。お値段はね1600円です。これ一つ買ってね、友達とかお土産で配るのもいいのかなと思います。これはフィギュアのセットです。お値段が4200円。6種類のフィギュア全部が入ってます。シークレットのやつも入ってるので、全部集めたいという方はこちらを買うのがおすすめです。先ほどのフィギュアのセット単体の売ってるやつがこちら、1個700円で売ってます。こちらはピクサープレイタイムの期間に行われるショーの音楽が入った CD です。今度はこちらぬいぐるみです。高さ10センチくらいの、ボールチェーン付きのぬいぐるみです。全部で5種類あって、それぞれ1000円です。ウッディ、マックイーン、ピクサーボール、それから悲しみ、あとはハム、全部で5種類ね、キャラクターというかデザインがあります。続いて、チャーム全24種類、お値段1個450円です。ピクサー関連のキャラクターほとんどが揃っています。チャームごとにね、上下に、輪がついているので、それぞれくっつける、つなげることもできます。ピクサーボールとライトがくっついたティッシュカバー、ティッシュボックスカバーです。お値段が2300円。
こちらはショルダーバッグです。お値段が2500円、斜めからね肩にかけられる、ディズニーランド C でも使えるアイテムになってます。あと寒い時期に大活躍するこちらイヤーマフル、お値段2400円です。続いてこちらがサンパイザーです。お値段2900円、夏とかにね活躍しそうなサンパイザー。こちらがキャップですね。54センチのキャップ、お値段が2700円です。これも夏にねかぶったらいい感じになりそうですよね。こちらはフラッグですね。600円で売られてます。これはマクイーンのぬいぐるみ、お値段が2700円です。かなり大きめのサイズのぬいぐるみです。これはタイヤのようなデザインのプレートです。すごく厚みのあるプレートで直径18センチあります。お値段が1600円です。続いてポストカードです。お値段が250円。こちらね定型外のポストカードになります。続いてこちらはピアスです。マックイーンが好きな大人の女性にぜひつけていただきたいこのピアス、お値段が1300円です。続いてソックス、靴下です。こちらは22センチから25センチのサイズ、お値段が750円。こちらはスプーンとフォークのセットです。柄の先端のところがねレンチのようなデザインになってます。こちらはライティングペンダント、名前の通りね光ります。お値段が1900円です。今度はボールセット、ボールが3つ入ったセットになっています。お値段が1600円。ピクサーボールでね遊んだりするのもいいんじゃないでしょうか。こちらはトレーナーです。 M サイズが3900円、 L サイズが4200円ですね。男女兼用なので、恋人同士カップルでもお揃いでコーデできるトレーナーになってます。こちらはキャップです。58センチのキャップ、お値段が2900円です。今度はこちらポーチのセット、全部で3個入っています。それぞれねデザインが青、黄色、緑と可愛いデザインになっています。こちらはソックスですね。22センチから25センチ、お値段750円です。こちらは子供用のソックス、10から18センチ、お値段は720円です。ではこちら T シャツ、キッズ用の T シャツです。100センチ、それが120センチのものは1900円。140センチの T シャツは2300円で売られています。ちなみに今日はですね、週末です。まだ午前中なので店内の混雑はそんなに、そこそこっていった感じですね。多分皆さんアトラクションとかショーとかそちらの方に行ってるんじゃないかなと思います。なので今のお土産店は穴場というかそこまで混んでいません。こちらはステンレスマグです。お値段が2300円です。ステンレス製で丈夫で長く使える、そんなアイテムです。続いてこちらはデコレーションマグネット、ピクサーのデコレーションマグネット、お値段750円ですね。冷蔵庫とかに貼るとテンション上がりそうな。続いてダブルでいきます。左がステッカー310円、右がポストカード200円です。ごめんなさい、これさっき紹介しましたけどもう一度フェイスタオルですね。やばいですね、健忘症が始まってる。こちらはピクサーのプレイタイム T シャツです。SML LL、 こちら各2600円ですね。で 3L になると2900円になります。 SMALL になるとサンドイッチマンのハンバーガー屋のネタになりますけれども、なので皆さんもぜひ見てみてください。こちらはマグカップですね。かわいいデザインのマグカップ、お値段が1400円です。これ僕も欲しいんですよね。続いてこちらはドリンクボトルですね。お値段3000円です。容量は 300ml 入ります。今度はシール容器のセット、3つ入っていてお値段1500円ですね。
3個入ってるんですけど、全部一つにまとめられる、コンパクトなものになります。こちらはキーチェーンですね。ピクサーボールとライトのキーチェーン、お値段1300円。でこちら続いて缶バッジ、お値段310円です。今度はこちらトミカですね。1300円で売っています。ディズニーリゾートクルーザーとリゾートラインのデザインになっています。続いてこちらはピンですね。お値段1000円で売られています。それでは最後の商品をご紹介する前に、ちょっと店内を歩いてみたいと思います。先ほども言ったようにですね、店内そこまで混んでません。今週末の午前中なので、皆さんゲストの方はアトラクションショーの方に向かっていると思われます。最後に紹介する商品はこちらの棚です。最後の商品はこちら、マックイーンのピットクルーになれるつなぎ、110センチのつなぎです。お値段5900円です。すごくね、かっこいいデザインになっているので、お子さんにぜひいかがでしょうか。